おはようございます。7月16日第376回ポゴナ会金魚ラジオになります。今日の一匹ですね、豊田会長の作ったサラサワ菌、去年ね行った、小林会になる前の、ねまあ、会として集まって初めての研究会の参考出展力ですね、まあ、たまたまちょっと僕のところに来ることがあってね、大張り良くて、っていう感じの魚です。色はちょっと変わった色をして頭がかぶっててっていう感じなんですけどね、まあ、かなりお気に入りの魚でいい感じで魚も育っていますんで、まあ来年でどうなるかっていう感じで、買い込んでいきたいと思っています。豊田さんね、やっぱりサラサワ菌得意なんで、いい魚、まあ自宅にいる魚を見るとね、とんでもない魚がいっぱいいるんですけど、まあその中のね、かなり気に入ってた魚の一匹を、まあ我が家で、飼えるということはすごいいいことで、ありがたいことです。なんで、今日はね、サラサワ菌はあんまり乗せてないんで、今のところ今日の一匹で乗せたのが2匹だから、今日で3匹目ですね。で、他にもちょろちょろといるんですけど、まあ、これとこの間のやつと、りょうさんの2匹。あと、りょうさんのもう1匹をね、ちょっと乗せようかなと思ってるんですけど、まあ、それ以外だとね、素赤とかね、ちょっと癖があったりする魚になってしまうんで、まあ、種親用っていう感じで取ってる魚なんでね、まあ、紹介するのはどうなのか、まあまあ、なんかのタイミングでね、まあ、体型とかね、尾形はこういうのがいいですよっていう説明の時に出すことはあるかもしれないですけど、現状だとね、まあ、今日の一匹っていうふうに言って、まあ、ある程度ちょっと自信を持って紹介できる魚としては、あともう一匹ぐらい、まあ、もう2匹いってもいいのかなっていう感じです。で、サラサワ菌の方もね、やっぱり貝の方たちみんな、すごい真剣に取り組んでいて、いい魚がどんどんこれからできてきそうな感じなんで、ね、サラサワ菌もね、この開きをっていうのがもっと盛り上がっていくんじゃないかなと、思っています。まあいろんな金魚の、ね、いる中で、まあ、小林会って長物の魚が多いんですけど、まあ赤目に関しては丸いのからね、長いのまで何でもありっていう感じなんですけどね。だそういう感じなので、まあ、今後ね、どんどん皆さんがいい魚を作ってくると思いますので、いろいろ紹介できるのかなと思っています。で、今日ですね、また雨降ってるんですけど、なんか明日からね、まあ、3連休の今日は雨だけど、明日、明後日は晴れるということで、で、僕は今日は千葉の、幕張で爬虫類のイベントがあるんでね、そっちの方に行っています。で、そっちで、行って、で、明日、明後日はちょっとね、旅行に行ってくるというか、まあ旅行といっても一泊なんで、さらっと帰ってきて、朝はいるし、明日の夜もいるし、まあ夜っていうか、夕方ぐらいに帰ってきてるんで、まあ、ある程度魚の世話もできるんで、大丈夫なんですけど、まあ、そういう感じで今日、ね、とりあえず、千葉のイベント爬虫類の方を見ていきます。で、昨日ね、どこにあったっけな、ほらまたまたをね、買いました。ちょっと羽のね、稚魚を餌にしてるんですけど、またまたは僕、昔一回だけ飼ってちょっと失敗してすぐね、落としてしまったんですけど、だそれ以来ちょっとまあ恐怖感と、あと値段がね、ちょっとずつ上がってきて、昔本当安かったんですよね。1万円しないで買える時があったんで、その時に買ってたんですけど、今はまあ、そうか。それよりはね、倍ぐらいにはなっちゃったんですけど、まあ倍にもっとか。もうちょっと高くなっちゃったんですけど、ね、まあ、いつ来なくなってもおかしくないような、本当ね、こんな魚、カメいないんでね、ちょっと、試しにやってみようかなと。で、状態も良さそうだったんでね、あとはうちでちゃんと餌をしっかりあげて、あったかくしてあげて、まあ、大事に飼ってあげれば、まあ、どうにかなるのかなと思いながらやっています。本当、成長も時間かかる魚、カメなんでね、まあ、のんびり飼っていけたらいいのかなと。
と思っているんですが、まあ、うちはあの幸いね金魚をやってるんで金魚の羽だったりねそういうのを、まあ、あとは誰からかもらってきたりすれば餌にはある程度困らないで、まあ、冬場はね、まあ、普通にココアカとか、ね、メダカ買ってあげてればいいのかなと思うんで、まあ、そういう感じでちょっとずつね魚の餌をどうにか調達して、まあ、またまたも飼っていきたいなと思います。まあ、もともとね、僕自身がいろいろな生き物が好きなんでね、本当は哺乳類も興味あるんですけど、哺乳類はね、匂い的なもので嫁も特に嫌がるんで、一時期ね、あの、赤くたまりんで猿を飼おうかっていう話がちょっとあって、たまたまいい話があったんでね、飼いたかったんですけど、嫁からも大反対出てやめてしまいました。まあ、哺乳類は確かにね、匂いますからね。なかなか難しいところなんですけど、まあうちにいるワニですら、ね、大反対されたんですけど、ワニは押し切りましたねっていうね経緯があったりします。なんで、生き物を飼うっていうのはやっぱり家族の理解が、特に金魚はねあの場所をすごい取るんで、でまあ水量をすごい使うので水道代もねやっぱりかかるし、まあ爬虫類でいうとねあの冬場の電気代がかかるとかねいろいろあるんで、なかなかやっぱ家族の理解を得ないとね難しい、趣味だと思うんですよね。なんで、まあ、あの今飼われてる方たちは家族の、ね、理解をしっかり得て、まあ、これからもねあの家族の大反対されないようにやっていけたらいいんじゃないかなと思っています。まあ、案外ねあの聞くと家族が全く興味ない、特にあのディープなマニアの方ほど家族があの趣味に対して何ですかねあの興味を示さないっていうのはよく聞く話で、これなんでなんでしょうね。うちもそうだし、まああの、まあ子供が全く興味ないので、逆にうちは中途半端なにちょっと魚が好きだった父親だったんで、逆にハマったのかもしれないですね。もっとなんか、あの小さい頃からこういうの欲しい、ああいうの欲しい、こういう魚いるんだ、ああいう魚いるんだっていうんで、もう本当、ね、憧れがどんどん募っていって、で、今に至るという感じですね。で、一周回ってね、珍しいというよりは、一般的な魚だったり、そういうのでね、クオリティが高いものだったり、まあ、あとは本当にいないような生き物というか、魚っていうのをちょっと求めるような感じになってきたんで、ね、方向性が、まあ、やっぱりちょっとずつ変わってきてはいるんですけど、まあ、だから父親の影響というのはやっぱり強かったのかなと思います。まあ、昔はね、毎週、一緒にね魚を川に取りに行ったりしていたっていう記憶がありますね。まあその辺が原点なんで、あと、まあ、父親には感謝しているというか、まあ面白い趣味にね、なんていうんですかね、趣味でこれだけ好きになって、まあ仕事もそういう系の仕事に就くようなことができたっていうのは、まあ幸せなことだと思います。まあお金は全然儲からなくて、まあもうちょっとお金が儲かったらもっといいなと思うんですけど、そこだけが、ね、残念なところです。という感じでね、今日は千葉の方に行っていますので、まあ、もしね、お越しになる方いらっしゃいましたら、ぜひ、お声掛けください。今日しかいないんで、明日はいないんでね。という感じです。では、明日の朝、ちゃんと更新できるように頑張ります。ということで、今日は終わりにします。ありがとうございました。